はい、こんにちは、ペイです。このチャンネルは無課金でリアタイを上手くなりたい方や、純正でリアタイをやろうと思っている方に向けての動画を、自分自身が無課金ライオンズ純正12球団両方をやっていて、リアタイの方では打率6割、元球帝リボン持ちの経験をもとに、皆様にリアタイにおいて有益な情報や気になる選手を使ってみて、強いかどうかを発信するチャンネルとなっております。チャンネル登録者様1000人を目標にほとんど毎日投稿していますので、ぜひぜひチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。はい、でですね、今回の動画は、はい、抑えの投手が追加されたってことで、この抑えの投手12選手をですね、徹底的にリアタイ的に強いかどうかっていうのを徹底的に解説していきたいと思います。その評価方法になってくるんですけども、リアタイといっても僕は2種類あると思っています。はい、その種類がですね、ランク戦、いわゆる高速フェードのリアタイと、超高速フェード、いわゆる大会ルールのリアタイですね。この2つのルールで強い選手っていうのは少し異なってくるんですよね。その異なってくるので、それぞれの、例えばランク戦だとこの投手は強いけど大会だと弱いよとか、逆にランク戦だとあんまり強くないけど大会だと強いよって投手もいますので、ランク戦、大会ルール別々のね、評価を1から5段階評価でやっていきたいと思います。はい、ではやっていきます。はい、でですね、まず最初はヤクルトスワローズ、はい、抑えでマクガフが登場しましたね。まあ、9位から81、制球69、スタミナ68と9位型で登場されております。やっぱね、抑えの投手は9位型の投手が多いですね。で、球種です。リアタイで一番大事なのは球種です。はい、第一球種からストレート、 A、 カットボール、スプリット、スプリットの変化量が結構多いですね。プラスストレート A っていうのがやっぱ強いです。で、ツーシームがいい、いやー、ツーシームいいってことで、ランク戦の評価としては4、5段階評価中の4で、大会評価っていうのも5段階中の4で活かさせていただきます。はい、特殊能力にね、タイピンチはあるんですけども、まあ、タイピンチ出た時でも、まあ、スプリットが落ちるので、まあ、典型的なツースプのピッチャーになってきますね。なので、ツースプがね、見える相手だとちょっと厳しいかなっていうのが正直な感想になっています。はい、では2選手目やっていきます。岩崎優投手、阪神タイガースの岩崎優投手ですね。で、9位から77、74、65の、やっぱ9位型の投手ですね。9位プラス3することによって9位 A にもできるという投手になっています。はい、で、球種なんですけども、ストレート A、カットボール、スラーブ、スローサークルチェンジで、特殊能力の方に伸び、奪三振、タイピンチ、タイピンチを持っていると。はい、岩崎選手なんですけども、ランク戦の5段階評価が2で、超高速フェードが3っていう形でやらさせていただきます。やっぱちょっとね、岩崎さん リアルだと強いんですけどね、ゲーム的に、リアタイ的に評価するとちょっと厳しいですね。球種も少ないし、あんまり、まあ、カットボールとスラーブの回転がちょっと似てるかなってぐらいなので、まあ、純正向きの投手かなと言えると思います。はい、でですね、次、巨人のビエイラ、もうすごいですね。いやー、中山筋肉がちょっと思い浮かべちゃいましたね。で、ビエイラなんですけども、9位から82、制球60、スタミナ63と、やっぱり9位型、みんな9位型で、ここですね、球種がストレート B の166キロで、昨シリーズからこの縦スラがもうめちゃめちゃ強化されました。縦スラ9位 A の、変化量が1、2、3、4、5ですね。で、カットボールがあって、ツーシーム C で、スプリットあると、で、さらにタイピンチを持ってると。いや、このビエイラめちゃめちゃ強くなってますね。一番欲しいです、この抑えの中で。はっきり言って今言っちゃいますが、一番欲しいです。はい、で、このビエラの評価なんですけども、ランク戦が5段階中の5で、超高速フェード、大会も5とさせていただきます。やっぱりね、ここまでストレートが速くて、ツーシーム C あって、タイピンある、で、ツースプ持っていて、縦スラもすごい落ちるってなると、やっぱ最強格、抑え最強格になってくるんじゃないかなと思います。はい、でですね、広島の選手、栗林
選手いっていきます。9位から84、62、69と、また9位型ですね。で、球種なんですけども、ストレート A、カットボール、ナックルカーブ、スプリット、カーブと。でですね、特殊能力に対ピンチはあるんですが、5段階評価でランク戦が2、大会3という形にさせていただきたいと思います。やっぱりちょっとね、昨年、リアルだと素晴らしい投球続けていられるんですけども、やっぱりちょっとリアタイでは厳しいかなっていうのが現状ですね。はい、次の投手ですね。ライデル・マルティネス投手ですね。はい、ライデルさんもね、いろいろちょこちょこね、特殊能力が変わったり、球種が変わったりしてる投手なんですけども、今年はストレート A、ナックルカーブ、スプリット、サークルチェンジ、ツーシーム E の縦スライダーと。で、特殊能力に対ピンチはないということなので、評価させていただきますと、ランク戦の方が4、超高速フェードも4っていう形にさせていただきたいと思います。はい、スプリットが結構落ちて、ストレート A でツーシームも持ってるっていう、弱くはないんですけども、最強格に強いかと言われるとそうではないかなっていう感じですね。はい、では次の選手やっていきます。ミッシーマーですね。ミッシーマーカズキさん。ミッシーマーカズキさんの能力が制球9位から76、76の9位制球同値でスタミナ68と。ここで同値の選手出てきましたね。で、球種がストレート、高速スライダー、カーブ、フォーク、縦スライダーと。ちょっとね、厳しいかな。いやー、三島さんには悪いんですけど、ちょっと厳しいかなっていう感じです。はい、でですね、ランク戦の評価が2、超高速程度の評価も2という形をさせていただきます。やっぱちょっと純正以外での使い道があまり見当たらないような投手になってきますかね。はい、ゲーム的にですよ。はい、でですね、パリーグ行きまして、オリックスバファローズの平野投手。で、9位から79、77、61ということになっております。で、球種の方がストレート、スライダー、カーブ、フォーク。フォークが結構落ちますね。で、特殊能力に対ピンチを持っていると。はい、この平野投手なんですけども、5段階評価でランク戦の方が、3。で、超高速フェードも3という形にさせていただきます。弱くはないんですよ。このフォーク結構落ちるし、この外角のフォークのね、落ちる落ちないとこの出し入れとかをすると、弱くはないんですけども、強くはないよねって。そんなに強くはないよねっていう感じの印象です。はい。ってことで次やっていきます。はい、ロッテ、増田投手ですね。で、増田投手は9位から81、制球74、スタミナ66ということで、またまた9位型。9位型しかいません。はい。で、球種がストレート、カットボール、スラーブ、高速シンカー。で、ツーシーム D と。でですね、特殊能力に対ピンチはないという形になっています。はい、この増田さんなんですけども、ランク戦での評価が5段階中4。で、超高速フェードも4という形にさせていただきます。増田投手、普通に強いですね。ストレート、ツーシーム持っていて、カットボール、スラーブって結構ね、回転似てるので、超高速では厄介かなという形で、で、プラス高速シンカーも持っているので、使えない、球種がないような投手になっていきます。でもちょっとね、ストレートの球速がそんなに速い方ではなかったりとか、スプリットがなかったりとかね、あとタイピンチがなかったりとかするので、このぐらいの評価かなという感じですね。はい。で、次は、松井裕樹投手ですね。楽天イーグルスの松井裕樹投手。9位から83、制球60、スタミナ67という形で登場しています。で、松井選手もね、結構コロコロね、毎シリーズね、球種が変わっているんですけども、今シリーズは、ストレート A、カットボール、スラーブ、スライダー。このスライダーっていうのが山岡泰介投手のようなね、の縦スライダーのような変化で落ちてきます。で、サークルチェンジ、カーブ、フォークと。フォークがすごい変化量上がってますね。で、特殊能力なんですけども、脱三振対ピンチ切れと。はい、ということで、もうめちゃめちゃ強いですね。で、松井投手の評価なんですけども、ランク戦での評価が5段階中4。で、超高速フェードでの評価が5段階中5と。超高速フェードでは本当最強クラスの投手になっています。やっぱり全体的に変化量が多い。プラスストレート9位 A なのですごい速く感じるんですよね。他の変化球待たないといけないんですよ。やっぱり変化量が多いので、プラスストレートが速い、なお待ってるからストレートが速いのか、待ってるからストレートが速く感じる、プラス
大ピンチを持っているということで、この松井投手ね、歴代の松井投手の中でも一番超高速ルール、大会ルールで強いんじゃないかなっていう感じですね。はい、で次はね、森唯人投手、9位から682、制球77、スタミナ65ということで9位型で登場しています。でですね、まあ確認はできてないんですけど、多分このストレートっていうのがまっすらです。でカットボール、ナックルカーブ、フォーク、シュート、スライダー、チェンジアップと球種は変わっていませんね。で特殊能力も変わってないと。はい、でこの森唯人投手なんですけども、ランク戦での評価が5段階中3、超高速精度が5段階中4という形にさせていただきます。やっぱランク戦っていうのはね、まっすらっていうのはあんまり強くないですね。正直言ってあんまり強くない。でも超高速なら、このカットボール、ナックルカーブ、フォーク、プラスシュートも持ってますので、結構参えると思います。いない方、あんまり中継ぎいない方は育てるのもありかなっていう投手になっています。はい、で次の投手ですね。はい、次、日本ハムファイターズの杉浦投手になっています。で9位から81、制球74、スタミナ65という形でやらさせていただきます。誰が、で球種がですね、ストレート、スライダー、カーブ、スプリット、サークルチェンジ、縦スライダーということになっています。で杉浦投手ね、先発もできますので、まあ純正の方は先発でもありかなという感じですね。で特殊能力に大ピンチがある、大ピンチあるんですね、杉浦投手。はい、でですね、杉浦投手の評価なんですけども、ランク戦での5段階評価が3で、超高速フェードだと3かな、正直3ですね、3ですね、鍋圧の3ですね。ちょっときついですね。まあ、これといって決め手になる球がないっていうのが正直な感想ですね。まあ、弱くはないんですよ。弱くはない。ゲーム的な話ですね。ゲーム的に弱くはないんですけども、これといって決め手がないので、3-3、鍋圧という感じにやらせさせていただきます。はい。で、最後の投手ですね。平海馬、海馬陣。はい。我らが西武ライオンズの守護神、平海馬。平海馬さんやっていきたいと思います。はい、でですね、9位の方が82、66、65と、もうちょっとね制球いいと思うけど、コナミさんどうなんだろう。まあ。で球種なんですけども、ストレートがついに9位が A になりました。9位 A の160キロ。でカットボール、シュート、カーブ、チェンジアップ。このチェンジアップっていうのが、高さ変えても変化量が変わらないタイプの、ツーシームみたいな感じのですね、チェンジアップになっています。でスライダー A と、で特殊能力が剛速球、タイピンチ、奪三振ということで、平海馬さんなんですけども、リアタイ的にランク戦での評価が5段階中 3.5、で、超高速フェードの評価が5段階中 4.5 っていう形でやらせていただきます。5段階とはって思った方いらっしゃると思うんですけども、この 0.5 は僕の平さんへの愛です。愛、そこに愛はあるんかっていうですね。はい、平さんね、超高速フェードだと結構強いんですよね。僕の12球団オーダーにも全然入ってきてますし、やっぱカットボール、スライダーを持っていて、両方とも結構変化量が多くて、シュートある、でストレート A になったんでね、もう160キロなんで、もう翔平大谷ですね。もうほとんど翔平大谷です。強いので、もうぜひぜひ獲得した方は使って、大会とかで使ってみると強いと思います。ぜひぜひ使ってみてください。はい、てな感じでちょっとね、喋りすぎちゃったんですけども、今回の動画は以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひ面白いなと思った方はチャンネル登録、高評価ボタン、この選手が自分的には一番強いと思うよとか思った方ね、はチャンネル登録、高評価ボタンのほどよろしくお願いいたします。でですね、コメントの方に応援と企画のほどもどしどし募集しておりますので、ぜひぜひどんなコメントでもいいのでしていってください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。